冷蔵庫の中、誰か動いた気がした。夜中の3時、喉が渇いて目が覚めた。キッチンの電気をつけて冷蔵庫を開ける。ごと中で何かが揺れた気がした。ドリンクのボトルが倒れたのかと思って覗き込むと、奥のホービニール袋が動いた。風。いや、そんなはずない。冷蔵庫の中に風なんて吹かない。ビニールの隙間から何か黒いものが覗いている。じっと見ていると、それが瞬きした。次の瞬間、冷蔵庫の扉が勝手にバタンと閉まった。目を開けたら、真っ暗な冷蔵庫の中にいたのは俺だった。この話が少しでもゾッとしたら、チャンネル登録と高評価お願いします。